田です。お願いします。さあ、ということで今回の動画はですね、さくらちゃん、バキ好きですよね。あの、ツイッターで何回か上げてはんのバキ系をね。で、お家にも裕次郎のフィギュアがあったり、ちょっとやっぱり二十歳の女の子ではない趣味をお持ちで、珍しいよね。普通やったらなんかこうポムポムプリンとか、ポムポムプリンとか松丸くんとか、そう今年でバキシリーズが30周年ということでございまして、あ、バキ年下なんや。年下なんや。板垣先生に公認もらってモノマネとかさせてもらってたりね、するんです。で、まあ、30周年を祝おうということで、今日から9月30日からネットフリックスでハンマーバキシリーズがやられてますけど、その中に出てくるリアルシャドーボクシング、バキが想像したものがこう具現化する感じで、ちょっと待ってくしゃみする。まあ具現化したものをそのシャドーボクシングで戦って相手を負かすみたいな。世界の中で何が強いって考えた時にカマキリが一番強いんじゃないかっていうので、バキはこう想像して具現化してカマキリに勝つっていうシーンがあるんですね。なので、まあ、僕たちも強くなるために今回こういうものを用意しました。無理やりやけど具現化ではないけど、なんだ。乾燥させて作ったもの、うん、こちらです。ああ、蓋、星、コオロギです。あ、すごいですよ。原材料めちゃくちゃシンプル、蓋、星、コオロギと塩。塩味があるのね。塩味がちょっとあります。強くなりたくば暗いね。いや、俺別に強くなりたないしな。いや、強これ食って、もしかしたら足つぼまってやってたら、バリバリ引けたかもしれない。ああ、じゃあもう遅い。ちなみにさくらちゃん、虫食ったことある？変な質問やけど。ないやんな。ない。僕らも賞味ないのよ。あるやんじゃん。何？小学校の時、真夏に熱々に熱せられたマンホールの上でミミズ焼いて食べてた。食べてるか、俺。どこの国どこやん。あの、保育所の頃、俺、アリ食ってたわ、そういう。あの、ケツから甘い蜜出して、あの、行列作るっていうことを友達から聞いて、嫌われた、最悪や。でもちっちゃい頃やから、大人になってからこういうのってほんまに嫌いになったり苦手になったりするから、ちょっと食べてみましょうか。ちょっと、開けるの無理かも。ちょっとさくらちゃん開けてくれ。もう結構ちゃんと密閉されてる。パリパリしてる。うわ、気持ち悪い。無理かも。あ、そぼれてる。うわぁ、気持ち悪い。うわぁ、ちょっと。いっぱい入ってる。いっぱい入ってるな。黒。うわぁ、匂いは、うわ、おせんべい、醤油おせんべいの匂いする。あ、じゃあいいよ。え、マジじゃんけんしょ。マジで、ほんまにじゃんけん。じゃんけんで、なんか買ったら、買ったら食べれる。だって強くなれるよ、食べたら。ああ、なるほど。負けたら食べない。負け、ま、食べねえよ、結局。せーの、最初はグー、やれよ。お願いします。ああ、そうやな。最初はグー、じゃんけん、ほい。あはははは、とー、こしょー。やったあぶねー。最初はグー、じゃんけん、ほい。じゃあ、順番的に1、2、3やな。どれがいいかな。一緒や。全部一緒や。え、いいの、ほんまに。さくらちゃんが一番上で。あ、自分は、うん、いいよ。いいんや、うん、うわ。あ、でも20歳の女の子の、あー、すごいいいな。あ、いいな。たぶん、嬉しいな。もう嬉しいな。それでも食わん。20歳の女の子におもちゃにされてる。34と5のおっさんが。え、ちょっと待って、ほんまに食わす。いいよ、ええよ、これ食おうか。ほな、うん、うん、うわー、きっしょ。顔きっしょ。顔
そうか、親に謝る。行くれ。なんかでも音は、うん、なんかポリンキーとかとんがりコーンの音する。言っていい、うん、エビ。え、エビやん。いや、コオロギ。あ、そうだね。あ、そう言われた。すっごい言われた。2、3匹このコーヒーに入れてふやかして食べる、うん、なんで元に戻さなあかんの、うん、エビやん。ほぼほぼエビ。意外といけるよ、見やんかったら。うわ、強っ。確かに。うまっ。さあ、ということで、今日の企画はここまでとなっております。待て待て、待て。わかったわかった。まあまあ、せやな。ええわ。もう一個だけあるのよ。スコーピオン。サソリです。まあこれ、Amazon で買わさせてもらったんですけど、この評価はすごく良かったんですよ。味の評価とか、味の評価は美味しいみたいな。ただこのサソリは星一つでした。おすすめしませんと。原材料が、アジアンフォレストスコーピオンで食塩でポイズンって書いてます。あかんやん。ちょっとした毒が入ってる。しびれますと。え、ミシンソーピオン。しびれます。2匹以上食べると死に至ります。なので今日は今回あの死んでいただきます。ちょっと遺書だけ書きに行こう。なんか違うのは、うわー、ちょっとお前見方がええわ。うわー、見方がええ、見方がええ。うーわ、うーわ。ちょうど1個や。え、タンパク質 66g。 すごい。めちゃくちゃ。サソリってそんな多いらしいね。すごいな。うわ、えぐいわこれマジで。匂い嗅いでください。え、ちょっと待って。くそ。変な匂いする。あら。うわ、あー、この表面見たかんな。嘘、裏面か。うわ、うわ、むしろ。あ、いいな、さくらちゃん食べさせてもらえ。
うわ、僕虫苦手なんですって。みんな苦手や。うわうわ、モロじゃないですか。モロや。うわ、やだ。サソリの匂いか、一回サソリ、もういないじゃないですか。こっちか。すごい、なんかもうおばあちゃんの匂い。くさっ。くさっ。びっくりした。臭いさ。いや、ちょっと待ってください、ちょっとお茶を。え、でもこれは意外といける。これは意外といけるし。うわ、だってもう足とかついて、うわ、どれ行ったらいいんだ。なんか、いやで意外といけると思うな。うん、勢い、勢い、勝った勢い、勝たないやろ。うわ、おおん、エビだ。あの、歯の間の歯、なんですかね、羽の感じが。そうやね、そうやね。うわちょっと残る、うん、うわ、くっさ。噛んでしまったらまだいけんのよね。一回さ、これ口に入れて、うん、ちょっとお茶でふわふわ。で、なんでここで蘇らなきゃいけない。ちょっと蘇らして。いや、これは、これ、うわありがとう。気持ち悪い。気持ち悪い。もう二度と手伝いしません。